はいどうも、森です。J リーグ第3節、湘南ベルマーレ、次の相手は鹿島アントラーズです。今回は鹿島アントラーズについて紹介していきたいと思います。さあ、鹿島アントラーズ、まず開幕戦なんですけれども、清水相手に1対3で敗戦をしております。大型補強を行った清水相手にね、再三チャンスを作っておりました。ただね、シュートに関してはポストやバーに嫌われてしまったっていうところですね。シュート数20本っていうね、非常に多い数打っていたんですけれども、結果はね、1得点のみっていう形になっております。まず得点シーンなんですけれども、左のね、コーナーキックからエベラード選手がね、競り勝ち、それがね、バーに当たって跳ね返ったところ、荒木選手がね、押し込むっていう形で1得点を奪いました。さあ、そしてね、3失点してしまった失点シーンなんですけれども、まず1失点目。こちらね、清水の方がね、サイドからね、中央にドリブルで切り込んだ際に、鹿島の選手はね、もう中盤でここで絶対取り切るんだっていうところでね、結構囲い込んできたんですけれども、そこでね、ボールを奪うことができず、もう一回サイドに叩かれてしまい、ドフリーでね、いいクロスを上げられてしまって、そこから失点という形に繋がってしまいました。そして2失点目も同様に左サイド。左サイドからかなり精度のいいね、右足のクロスが入って、後藤選手がダイビングヘッドしてね、失点してしまったっていうところでございます。そして3失点目は、左のコーナーキックからオンゴールをね、誘発して3失点目っていうところになりましたね。鹿島としてはね、試合内容はね、全然悪くなかったように感じたんですけれども、一瞬のやっぱね、隙を突かれてしまい、負けてしまったっていう風に感じました。開幕戦は負けてしまいました。J リーグ2節目はね、ガンバ大阪相手だったんですけれども、コロナウイルスの影響でガンバ大阪戦は中止っていう形になりました。なので、鹿島の方はね、直近の試合はルヴァンカップの初戦となっております。ルヴァンカップ初戦に関しましては、サガン鳥栖、我々が負けたサガン鳥栖相手に3対0と。解消しております。リーグ戦では勝ちはないんですけれどもね、ルヴァンカップで3得点解消というところでかなりね調子を上げてきております。この試合もね、得点シーンなんですけれども、1得点目はね、右サイド深い位置から高いクロスが上がって、中で競り合ったエベラウド選手がね、強いヘディングでしっかり得点を奪ってきております。2得点目に関しては、左サイドね、泉選手のドリブルからボックス内に仕掛けたところからね、コントロールショットでしっかり逆サイドネットに沈めております。そして3得点目は、相手のね、バイタルエリア付近でね、かなり激しいプレスをかけて、そこでボール奪い切ってるんですよね。そこからもう簡単に得点を奪ってしまったっていうところになっております。さあ、鹿島戦戦っていく上でのポイントなんですけれども、まずは湘南の攻撃面に関して、まあ、鹿島の方はね、開幕戦でもサイドからのクロスで2失点しているっていう部分もありますので、しっかりね、湘南の方はサイドにボールを散らして、サイド攻撃を仕掛けていきたいなというところがポイントになってくると思います。鹿島の方はね、ほんとセンターバック対陣がかなり強いのでね、中央から攻めてもなかなか崩すことができないんじゃないかなというところになりますので、非常にね、ウィングバックの仕事が重要な試合になってくると思います。そして守備面に関して、ここもね、クロスを上げさせない守備っていうのが非常にポイントになってくると思います。特にね、開幕戦2節目湘南の方はね、左サイドからやられているっていうところもあるので、ほんとね、ここの改善ができないと鹿島戦は勝てないなというところになってきます。鹿島のね、開幕戦、そしてルヴァンカップ初戦を見たんですけれども、やはりね、クロスボールに対して、ほぼエベラウド選手が競り勝っている。そこからね、得点だったり、落としてシュートまで行くっていうシーンが非常に多いんでね、エベラウド選手をマークついて競り合いで勝つっていうのは非常にね、困難なところになってくるのかな、というふうに思いますんで、まずクロスを上げさせない、そのチャンスを作らせないっていうところにね、フォーカスして対応していかないと、鹿島戦をものにするのは非常に厳しいんじゃないかな、というふうに感じました。ということでね、湘南対鹿島戦なんですけれども、サイドを制する方が試合を制するっていうようなね、試合展開になると思います。まあ、ちょっとね、湘南としては J リーグ3試合目、そろそろ勝ち点が欲しい試合になってきております。まあ、もちろん鹿島相手で難しい試合になるとは思うんですけれども、昨シーズンの対戦ではね、1勝上げているっていうところもあるんで、ぜひね、ここからね、勝ち点を奪って調子を上げていってほしいところです。次節、鹿島アントラーズ戦、サイドの勝負に注目です。それではご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価してくれると嬉しいです。皆様からのコメントもお待ちしております。次の動画を楽しみにしていてください。絶対勝つぞ、湘南ベルマーレ。